柏村からこの春発売する新製品をご紹介します。ワイヤレス充電対応のスマホ iPhone を置くだけで充電できる自動開閉ホルダー。ワイヤレス充電の規格知認商品で安心。赤外線式近接センサー搭載。スマホ iPhone をかざすだけでアームが自動で開閉。エンジン停止直後の状態でも電動でアームが開閉可能なキャパシタ内蔵。ボールジョイントで取り付け後も見やすい位置に角度調節が可能。スマホの厚みに合わせてアームの調節が可能。最大 10W の急速充電に対応。見たらコメントしてね。